新宿も1年前ですよ、さすがに。痛くないですか？大丈夫ですか？いや、大丈夫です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 。それを上回る硬さを感じる痛みが出てきてるのが今ですね。どっちなんだろうって感じですどっちが痛いんだろう、ね、多分そんなに抜けてないから、ね、毛は大丈夫かなと思ってるんですけど。ああ、大丈夫、あの、できれば抜けてますね。これで脱毛効果あったら完璧です。すごいですね。ああ、じゃあなんかオイルの代わりに除毛ワックスをつけるとか。それで滑るんだったら。擦るとね、抜けていくみたいな。おーしか言ってないですか。おーおーすごい。で、さっきよりさらに足伸びました。ああ、全然全然もうかかとの位置が違いすぎますね。そうなんですよ、かかと位置違ってますし、なんかまっすぐですよね、今の方、左足は。あ、なるほありますけど、グリップしにくくなってます。はいはいはい、はい、あ、膝が気持ちいい。はい、おお結構痛いですね、結構ね。足の指って開けます？あ、そうですね、それでいいです。ガーッと、なるべくぐーっと開いてください。1、2、3、はい、楽にします。はい、で、またもう一回口からいっぱい開いて、開き切って1、2、3、楽にします。はい、なんか久々に開いた気がする。はい、ちょっと左足動かしてみてください。ちょっと上げてみたい。どうですか？いや、軽いっすね。はい、じゃあこれ左足以上ですね。はい、右に移ります。あ、そういうこと。動いてそうですよ、長いですよ。はい、はい、やっていきます。はい、動いて
膝裏痛い。痛い。でも今右軽いですよ。ああ。結構塗ってるだけに近いです。こっち悪いですね。右の方がね、そうですね。今日は腹筋ができないですから、ね。最近で。外側がちょっと痛いぐらいですかね、うん、やっぱ曲がってるからですかね。ああそうですね、若干やっぱりその左右差出てるとありますね、痛みの違い。どうですか。こっちはもう全然もう。そうですよね。はい、やっぱり最近さ足首のところからも来てるかなと、かかととかね。何かが引っかかってる、うおおおおおお、気持ちいい。左のように痛くない。あれ？うん。また違うのかもですね。ああ、でもなんかだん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 痛くなってきてる気がしなくもないっていう。やっぱ違うんですね。そうですね。なんだろうな。使い方とかだった。あ、なんか気持ちいいな。
があったので、左やってる間に右がほぐれてくるっていうのもあるので、ありがたい話ですね。だからあのリフレなんかもそうなんですけど、同じぐらいの張り具合だったら後からやった方が和らぎてるんですよね。同じことやっても痛みが。だから先生の場合だとやっぱりいつも右の方が痛い傾向があるので。でまあ、左からやっておくと少し右が楽に受けられるという。ありがとうございます。これも巻いてるからこそ分かっていただけることですね。やっぱ全然違うんですね。結構ね、あーここ痛い、ここ痛いですね。これ、そう、使う場所とか貼る場所ってなんか一概に右左ではなくっていうところですよね。持ってなかったところとかに出てたりあるので。おお。